500メートル先 H システムです。約500メートル先、一番道正面 H システムがあります。時速は約60キロ。この先、ダブルオフィスにご注意ください。700メートル先左方向です。300メートル先左方向です。まもなく左方向です。
く道なりに進みます。
です。